はい、どうも、ミンヘラおじさんです。この前ですね、鶏の唐揚げをやりそびれたのでですね、今日改めて、やるというところでございます。やるって言ったって、ただ焼くだけなんですけども、帰ってからですね、やっぱ気持ちが落ち着かない時とかってあるんですよね、仕事をしていると。言ったら社内ニートみたいな感じで、ニートではないですよ。仕事もいただいてて、もう仕事は一応、頑張ろうとしてですね、やれることはやるというようなところだったり、声かけられたらそれは対応もしますし、というようなところなんですけども、頑張っても、役職上がらない、給料上がらないっていうことが分かってる中でですね、頑張るっていうのって、すごいこう、精神的にきついんですよ。周りがこう、上にどんどん上がっていく中ね。で、その条件として、一応、言うたらフォロー出社ができて、残業もできるというところ、プラス、そこがきちんとできたら、何年かしたら上げてやるみたいなこと言われたんですけども、別の上司とかはですね、それプラス、社外折衝みたいな形でね、いうところまでできないとというようなこともいろいろ言われてて、で、その社外折衝が、私、障害特性で、できないって言われてるんですよね。不特定多数の、社外の人間と、折衝することっていうのはちょっと向いてないと。病気上ね。って言われてて。それは、じゃあなんで YouTube できんのって話なんですけども、YouTube は一方的に喋るだけ、こと足りてるというのと、基本的に私に好意を持ってる人のみが、言うたら、会いましょうとかね、ライブ配信、お願いしますっていう人って、基本的に、私に好意がある人、が見てくれてるというふうな認識なんで、そうじゃなくて、言うたら、ドノーマルでですね、私と言うたら、いろいろやり合う中では、言うたら私の説明がですね、飛び飛びになってつかないであると、いろいろあると思うんですよ。そういうところで、あんまりこう、なんていうんですかね、よろしくないというふうに、ちょっと、医者の方に判断されてまして、で、ということは、言うたら、どれだけ頑張ってもですね、約上がらないんですよ。約上がらない、給料上がらない。もちろん残業分はね、多分120万ぐらい上がるんで、それで600万ぐらいになったら、文字かなというところもあるんですけども、言うたら、フル出勤できるようになるっていうのが、結構ハードル高くてですね、私今週2、3しか行ってないような状態なんで、だいぶとハードルが高いんですよ。で、言ったら、そこのハードルを超えられないんやったら、もう週1、週2で働いてるのと、大差ないわけじゃないです。年額30万ぐらいは違うんですけどね。でも、年額30万ぐらいしか違うんやったら、僕そこまで頑張らなくていいんじゃないかと。言ったら、やってもやらなくても、結局評価は最低のままですし、っていうようなことでですね、すごいやる気をなくしながら、日々生活しているというところで、なかなかその仕事で満足感というんですかね、充実感を得られずに精神すり減らしながら、60までいるという状況なんですよ。YouTube がなければね。ただ、YouTube でこう、ここ最近もちょっと、1日10人単位で増えてきたんですけども、見てもらえることによって、なんていうんですかね、自分の存在意義というか、言うたら社会とかも会社以外でですね、見つけ出してるというところで、バランス取り、かろうじてバランスが取れてるかなというところでございます。で、これが収益化してもうちょっとこう、有名になってくると、また、オフ会もね、来週やるんですけども、そういう、言うたら広がりですよね。であったりとか、自分のその保険知識であるとか、金融知識ですね。あと、横浜で、東京オフ会する際には、その不動産の、方で、こう、やってる YouTuber の方とですね、コラボするんですけども、そういう、お金にまつわるところでお話をしたりとか、っていうことがですね、どんどん増えていけば、また、ステージが変わってくるのかなと思ってます。自分の存在意義というところでね、少なくとも、おじさんが YouTube やってなければ、ただただ下向いて、生活してる、本当に冴えないおっさんが60まで、太り散らかして、はげ散らかしているっていうだけだったんですよ。っていうところが、変わってき始めてるのかなっていうところなので、
まあ、こうやって、オーダーに応えながらですね、鶏肉を焼くということもしているというところでございます。はい、まあ、糖尿病の先生にも言われてですね、まあ、自炊をちょっと頑張れというふうに言われたので、まあ、それもあってですね、おじさんちょっと頑張ろうと思っているところでございます。で、あとはまあ体重減らして、で、今ちょっと男性機能もね、弱ってるんですよ。持続力であったりとか硬さであったりとか、それを糖尿病の先生に指摘されたというか、なんか検査項目であるんですよね、普通に。そういやらしい話じゃなくて。で、そのことをまあ相談したんですよ。私もなんかそれ気味なので。そしたら、まあ、まあ、とにかく運動して、まあ、スクワットとかしてですね、まあ、ちょっと筋肉をつけてくると、徐々に改善していくし、まあ、うつ病とも多分関係があるから、とにかくそういうところもちょっと頑張ってみって言われてですね、血圧計を買って、毎日測れって言われたんですけども、いい血圧計を買って、1万5000円ぐらいするんで、それよう変わんなと思いながらですね、今ちょっとどうしようかとしているところです。まあ、実は甘岐阜、もらった甘岐阜がまだちょっと余ってるんで、それでちょっと奮発しようか、どうしようかなというところでございます。で、まあ、こんな感じですね。で、まあ、こうですね。で、まあ、そういう、自炊情報とかも出しながらですね、喋っていって、まあ、筋トレとかもなんか、するんであればなんですけども、ちょっと何のチャンネルかわけわからんになってるんで、ジュンジュンさんコメントでね、いろんなことやってくれて、なんか楽しいですって言ってくれるんですけど、そういうふうに言ってくれる人がいたらね、まあ、失敗行動さんみたいに、だから何やっても結局、その人だ、その人がやってることに対して興味を持ってくれるっていうのが、おじさんのゴールでもあるんですよ。まあ、もちろんそのメインは、婚活であったり、株であったり、メンタル的なところであったりとか、いろいろあるんですけども、はい。そういう、なんていうかね、まあ、ワンテーマで、テーマならこの人みたいな感じというのを、僕らから見てくれるっていうのが、まあ、目標です。です。まあ、まだ750人っていうところなんでね、750人見てくれてることもすごい嬉しいですし、オフ会をちゃんとこう、なんていうかね、やりとりができてるのも、個人的に、言ったら、考えられなかったことなんで、すごい嬉しいんですけれども、まあ、ここまで来たら、なんかもうちょっと頑張ろうかなっていう気に、なってるというのが、今の率直な気持ちでございます。はい。で、まあ、いろいろ話をして、まあ、なんですかね、相談聞いてほしいという人とか、話したいという人もたくさんいるんですよ、実は。なんですけども、それは、どうしようかなっていう感じですね。すべてが、対応できるわけではなくて、まあ、今日も見てたんですけど、レンタル何もしない人とかも見てたんですけど、やっぱりちょっとお金をいただいてやるっていうようにするのか、あるいはそのオフ会という形にして、複数人集まってですね、やるっていうことにするのかとか、いろいろ考えてはいるところなんですけども、いかんせん僕がバカつか動画上げてるがゆえにですね、自分も結構頭の中いっぱいいっぱいなんですよね。特に、最近動画が、カバテルフさんの動画でめちゃ回ったんで、なんかもう一匹ぐらい、なんかそういう大きい、言うたら、動画できひんかなとかって言ってですね、いろいろ探してるところなんで、今ちょっと立て続けに動画をバカバカ上げてるというところで、ちょっと余裕がなかったりする時期もあるんで、まあ、そこはなんか、僕の繁忙と合わせてですね、いろいろやらせてもらえたらなと思ってるところでございます。はい。というところで鶏肉炒めました。はい。というところで失礼します。